哦，记得这一颗骰子哦，才是。OK，然后过后这男生就看到这个女的有什么好处？还要抱着她的椅子睡觉。優しいね。そうだ、君たちに紹介しないと。同じ位置なのにいろんな奴がいるんだ。さっきの海賊艦の兄さんがおそらく僕をぶった切りそうだったもんな。
얘는